どうも、おはようございます。柴田が3位のリアルに月収がある男、ラファエルです。ダメだ、頭が回らない。今日はまた僕の苦手な実験なんですけど、液体の入ったペットボトルの中にドライアイスを突っ込むと、もう想像以上にすごい勢いで大爆発するっていうのをインターネットで見たんで、ちょっと面白そうなので、早速やってみたいと思います。ただ、家の中ではできないんで、また例のごとく僕のいつものフォームでね、やろうかなっていうことで、今から移動します。はい、ということで来ました。いつもの場所、ハワイです。走ってきました。今から、ここの中に入れていきたいと思います。ちょっとだけ中身抜いていきます。靴めっちゃ汚れた。靴下脱げた。じゃあ早速、この中に入れていきたいと思います。ちょっと待って、入らない。ちょっと待って、入らない。オッケー、いい感じで粉々になったんで、ちょっと入れていきたいと思います。やばい。マジか、このパターンか。ちょっと少なかったかな。微妙だな、これ少なかったな。完全にドライアイスやらないじゃん。はい、ということで、一回日本に帰って、ドライアイスだけ買って、また戻ってきました。時計忘れた。ということでね、今回かなり大量にドライアイス買ってきたんで、次は成功すると思います。もうこの中にドライアイス入れて、もうちょっとしたら、大爆発すると思うんで、ということで、やっていきます。入らねえじゃねえかよ。おい。入ら、熱い。ちょっと待って、熱い。入らんじゃん。やばい。早くしないと。来た。これ。絶対来た。今回やばいな。これ絶対やばい。はい、ということで、思ったより大爆発でカメラがめちゃくちゃやばいな。もうコーラまみれになったカメラが。やばい、顔もじゃないかな。一応こんな感じになりました。すっげえ曲がってる。ちなみにペットボトルはこんな感じになりました。やばいですね。かなりひん曲がってます。なんかもう熱で溶けたみたいになっちゃってます。てかちょっと思ったより大きな爆発だったんで、なんかちょっと通報される前にとりあえず逃げたいと思います。やばい。よし。ちょっと待って、このパターン近寄れないぞ。ちょっと待って、このパターンか。やっべ、マジでやべえ。ていうかマジそろそろ警察来そう。ということで、本当はこれがやりたかったんですよ。筒に埋めるっていうのが。やばいです。こんな感じになりました。一発で。ていうかいい加減警察来そうなので、とっとと穴埋めてゴミ拾って逃げたいと思います。じゃあな。